はい、皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。てっちんです。今日はですね、皆さん、人間は1分間に何回くしゃみをできるのか検証していきたいと思います。まあ、とりあえず30回超えられればいいと思っているので、よろしくお願いします。よし。うわ。やばい。思ったよりできなかった。もう一回いきます。せめて10回は行きたいね。3、2、1。見えますかね、これちょっと半泣きというか涙が出てきたね。とりあえず30回は無理だねこれ。今回もご視聴ありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。じゃあな。